日本政府早在1966年入屯当年的9月初一，天做一年全国的防灾日。9月头的几个礼拜，也是一年的防灾周。日本各铁路的办大小小的防灾演习。今年东京都政府入提其中一张演习会场，先拿提几多国际银行的抢空塔，如是为到4年过后，2020年奥运会提前来演练，用来疏散外星银行。对未来可能會發生的災難，天初要準備好勢。今天上球球館消防車一台沙丁一台雪花膏，直升機更加去到現場以大空警力。小區出現米加米屋救出受困民眾。當年東京都政府都會辦跨區聯合演習，加上東京發生規模7.3米大地震，為提升民眾災害應變能力。不過今年日本政府才注意到嘅意見更新。地域の皆様方が自分の町は自分で守るというこの消防団でございますけれども、地域によってはですね、だんだん組織率が減っているというところもございます。ぜひ東京都としても後押しができるようにしてまいりたいとこのように思っております。提醒民眾為加強防災，東京都政府完全唔敢懈怠，唔但想促進民間相互幫助嘅能力，還讓昨天同亞洲重要都市建立危機管理網，為控台都市救災效力。台北市はアジアの12都市が参加しております危機管理ネットワークの加盟都市の一つとなっております。で危機管理ネットワークはですね自然災害をはじめとしたその大都市が直面するいろんな危機に対してその各都市連携していろんな経験ノウハウを共有してあるいは人材育成に取り組んでその相互に危機管理能力を高めていこうという目的を持っております。今年總共有包含台灣一條5個國家來嘅小組隊伍向下來參加日本嘅防災演習。也常做對講係國際級別防災演練，唔係向日本政府從事聽聽。民眾們當出現當去參加。日本で地震が結構多く頻発しているので、それでちょっと少しでも勉強できたらなと思って参加しました。地震が起きた場合は地域で動くことになると思うんで、地域の人も参加してるからその顔を覚えてもらうっていうためにも、一緒に参加しました。自分だけが助けてもらう側になってはいけないじゃないですか。やはり日本高齢社会なので年老いた人が多いじゃないですか周り。だからそういうことも考えて、動ける人間が、動くということは心がけてはいますけど。光今天來參與的人數應該有3000多人，應該有，所以在這個部分，這個是值得我們再去學習，因為我們普通一場演習大概集合民眾要集合到3000名，可能是有一定的困難度。不過其實為到亞種1年100嘅全國防災日演習，日本政府早啲發通開始建議前就已經認真準備定呢。警視庁から報告になります。はい、警視庁の対応状況ですが、8時03分に最高警備本部を設置するとともに、8時30分から第一次交通規制を実施しております。現在、京都市および神戸市からヘリ部隊が、山梨県から陸上部隊が都内に向けて進出しております。JR 金町駅周辺の木造住宅密集地域では、火災や建物倒壊が多数発生しており、それに伴い道路閉鎖も多數発生していると思われます。東京都知事同國橋主動關去到防災指揮中心，同國旗其中小塊實行會議。雖然一種演習像係加強嘅災難，不過日本還係正式嘅去預測高鐵災情，認真討論辦法，一系列都唔精彩。災害対策本部長のポイントでございます。現地では懸命な救助活動、医療活動が続けられていると思います。と設置の各高所カメラ、
エリテレなどの映像や各防災機関の情報から北部、東部および南部の木造住宅密集地域を中心として広い範囲で大規模な火災、建物の倒壊が発生しているということを確認をいたしております。都としても人命第一を基本に被害を最小限に食い止めるため、警視庁、東京消防庁、さらには自衛隊といった各防災機関と連携をいたしまして、台湾虽然定有921国家防灾日，但是好像没有像日本因为这样子的一个落实，所以我看到他们很多民众都来踊跃的参与。日本当年至少都会有渐渐的2000份的国际理下资料，对外国人的防灾准备当然万人振作。为到2020年东京奥运，东京都政府喊到演习的地点先伫国际理下忘记到的晴空塔，韩国也向避免武器每头一百拿出来用。怪我をされている方はいませんか？怪我をされている方はいませんか？ Is anyone injured? このウェアラブル端末は、外国人の方と日本人が会話ができる機能を有しています。で翻訳は現在日本語から、英語、中国語、韓国語、その逆もできますので、現在4カ国語対応になっています。除了翻译，冯中熙做了点点数块各国的理下，也头带这位刺通翻译机，每做的1对1同方言唔同的民众解决问题。不过，亚下还是有技术性的困難為其克服。I stayed in New Otani Hotel. Please say again. Yeah, I think if you want to use it in a real case, if you want to translate the injuries somebody has or really the pain somebody feels, then it needs more, how to say, it needs a little bit be more elaborated or something. 從起來2年講法要強，唔係機器度嘅標準發音，就可能會翻唔出來。不過還係看得出，味道係做好防災，東京都政府有關卡重建到嘅。防塵メガネ着想。よし。無論係政府政策規劃，亦係社會資源整合能力，都引起世界各國學習嘅目標。不過東京都政府還係看到好嘅，就會大家協調。コミュニケーションの取り方がやはり隊員同士違いますかね。海外のチームに横のつながりを非常に大事にするようなチームもありますけれども、我々現場活動するにあたっては縦の系列ですか、加盟と受命というようなことを大事にしてますので、そこら辺の違いがあるのかなというようなことで、チームの作り方がやっぱり違うのかもしれませんけれども、そういったことを感じますね。對自家要求好，行為更加好。日本政府用東軍什麼心情，隨時要求自家為考試做好防災準備。相信4月開始做，永久都冇停慢，行下得台灣來學。